和牛のランプ肉ですね。これは、精肉店のお兄さんが、推薦してくれたやつ。このステーキ用のお箸。これぐらいいってきます。まずはこの塩コショウです。こんな塩。結構かかっちゃった。よし。まずは2人。うわ、やばい、うまそう。これやばいっしょ。さあ、うわ、これやばい。うわ、レア、結構レア。栗かな。栗もいいかな。どうすか。おいしそう。ちょっといただきます。めちゃうまい。うわ、すごいいい味。すごいね。牛のね、濃厚な味がする。いや、美味しいわ。牛のすごい濃厚な味がしますね。ほんと美味しい。うまっ。いや、最高だね。うわ、焼けてるし。やっぱあれですね、お肉は地元の精肉店とか地元で買った方がうまいっすね。これなんていう鳥だったっけな、忘れちゃったけど、めっちゃうまいっすよ。すっごいジューシー。いや、このね、
梅酒本来ね、僕あんまり飲まないですけど、これ美味しいですわ。またロックで氷が溶けてきたぐらいのやつは美味しいですよ。で、これのもう一つね、これなんで買ったかっていうと、グラスが欲しくて買ったんですよ。グラスのセットがあった。これのもう一つ上のがあって、そっちもちょっと買ってみたいですね。楽しみ。そして夜は更けると。めっちゃうまいな。最近焚き火でね、調理する人多いじゃないですか。まあそれね、今トレンドだと思うんですけど、僕はでもね、断然炭派なんですよね。本当に長時間安定して、いい熱源を提供してくれる炭が大好き。もう硬い炭でもね、すぐつきますしね。やべえ、焦げてる。本当に。いや、燃え盛ってるわ。必要以上に入れちゃった薪を。いや、すごいな。いいね。あっちいな。これ冬やったらすごいありがたいだろうな。今日10月7日でもそんなに寒くないです。ここは御殿場乙女公園第一オートキャンプ場。気温はちょっと測ってないですけど、だいたい20度以上あるね。全然寒くない。昼はもう今日30度ぐらいありましたんで、秋とは思えないこの暖かさ。じゃあ私もそろそろお酒飲みながら寝ようかなと思います。それではおやすみなさい。おはようございます。いやー、よく寝ちゃいました。これはよく寝れますね。朝になっても真っ暗。何時だか分かんないぐらい。お湯が沸きました。さあコーヒーでも飲んで、パン食べて、そして片付けたいと思いますが、はい、完成です。案外ちゃんと作っちゃった。それではこれを食べて撤収して、そうですね、帰りに温泉入って帰ります。それでは撤収終了。いや、お隣さんも早かった。さあ帰りましょう。